5月19日、県と一般社団法人愛媛県中小建築業協会との間で、災害時における被災住宅の応急修理等に関する協定が締結されました。中村知事は、本協定の締結は、県民の安心につながるものであり、大変心強く感じている。今後もオール愛媛で防災・減災対策に取り組んでいきたいと述べました。